ありがとう、ウモンさん。おお、船旅楽しんでこいも。これが世界中。こんなに近くで見るのは初めてだよ。俺もここまで近くに来たことはなかったけど、さすがにすごいな。すごい流れだね。落ちたら助かりそうもない。来たのはいいけど、どうやって向こう側に行ったらいいんだろう。ねえホームラン、ホームランに、ん？逃げて、レックス！ここにいちゃダメ！逃げろって、どうしたんだよ、いきなり！どうしたんだ、あいつ突然。ん？あれは！インビディアのアルス！やばい！食われる！ホムラ、みんな、ここです。大丈夫？ええ、私は大丈夫です。みんな無事みたいだね。しかしまたとんでもないもんに飲み込まれたもんじゃの。ここどこだもん。インビディアのアルスの内部じゃよ。もも？見ろ。なんだか気味悪いところだもん。俺たちもああなっちゃうのか。よしなよ、縁起でもない。皆さん、出口を探しませんか。インビディアの町は背中の方にあると聞きます。なんとかそこに出ることができれば。そうだね、こんなとこ早く出ようよ。あそこ、ん？今何か光りましたもん。誰かいるですもん。まさか
見間違いじゃないのかい？見間違いじゃないですもん。ふわふわーっと動いてましたもん。ふわふわーとか。人玉だったりして。よしなよそういうの。なんだニア、怖いのかよ。くだらないって言ってんだよ、子供かよ。やっぱ怖いんだ。そっか、ニアは人玉が怖いのか。うっさいなって。あれ、ホムラは？え、ホムラがいない。え、さっきまでそこに。ホムラ、ホムラ呼びました。うわあ、何やってんだよ。やめろよそういうの。何って、向こう側をちょっと確認に。どうしたんです？なんだよ。いや別に。くそー。おお、ずいぶんと明るくなったわい。花もお手伝いしますもん。もっと明るくなったもん。ホムラも花も便利だね。それに引き換え、うちの白子と来たら。面目ございません。さあ、こんだけ明るければ怖くない。出口を探すぞ。もう！どれどれ。どれどれ。何が出るかなっと。そこ、もっと褒めてくれてもいいんだよ。心を癒してくれますね。どれどれ。いってね、先手を取られた。決めてくれ。パワーチャージ、フレイム、忍者、ロバの忍者、いいね。いいよ、相手になってやる。パンチ、いつでもいけるよ。こちらの力、見せてやろう。うむ、お見事じゃ。もっと褒めてくれてもいいんだよ。
お宝回収。どれどれ。よっと。見つけた。おめでとうございます。こっちはぼんやりと明るいね。インビディアのアルスは背中の体表が半透明じゃからな。外の光がここまで届いているんじゃろう。ってことは今アルスは雲海の上か。おそらくな。光が来る方に辿っていけばここから出られるかもしれないですね。待ちな。この辺りじゃ見かけん顔だな。さしずめ漂流してる最中にアルスに飲まれでもしたってか。ん？そのブレイド、水玉色のコアクリスタル。なるほど。噂は本当だったか。噂って何のことだ？ドライバーなら誰しも一度は耳にする伝説のブレイド、天の聖杯。それが500年ぶりに目覚めたって噂のことさ。それにしてもまさかお前のような小賊子がドライバーとはな。俺がドライバーじゃいけないのか。いけなかね。そいつが普通のブレイドならな。だがそいつは普通じゃねえ。お前には過ぎた代物だよ小僧。天の聖杯とその剣を渡しな。まさかお前もホムラを。誰が渡すもんか。威勢だけはいいな小僧。ユウ、ズオ、お前たちは他の二人をやれ。この小僧は俺がやる。任せてくれっす、おやさん。可愛がってやるぜ、お嬢ちゃん。私の心配はいらないよ。怪我しないうちに降参した方がいいぞ。どうしたらいいんだ。
とは少しはやるな。フラッシュ、アドラッシュ、パワーチョコ、誰も止められない。フライングライリア、もっと伸びないと大勢を拾いましょう。コロペンスエンジン、忍者相手は離れてだよね。クズラオだ、コーリングスマッシュ、コロペンスエンジン、フライングライリア、マッシュマッシュルスラー、受け取り、クズラロ、バレットフライングスラー、勝った、成り立てだろう。ドライバーってのはな、ブレードから送られたエネルギーを一時的に武器に貯めて、それをアーツとして使うんだ。貯められる量にもおのずと限界はある。後先考えずにアーツを放てば、いかに天の聖杯だろうとガス欠にならあ、ほんと何が。俺の名はバンダム。この先の村で傭兵家業をやっている。傭兵、ついてこい。天の聖杯の力楽しませてもらった礼に飯でも食わしてやる。さっき攻撃を受けた時に分かりました。あの人最初から
本気で戦う気はなかったみたいです。あ、何なんだあのおっさん。どれどれ、何が出るかなった。草花は心を癒してくれますね。何が出るかなった。草花は心を癒してくれますね。なるほどな。楽園に行くために世界樹に近づいたら飲み込まれたってか。そりゃ災難だったな。バンダムさんはなんであんな場所に。ここのアルスはな、定期的に外の門を飲み込むんだ。村で使えそうな物資が流れ着いてないか探しに行ってみたら、お前さんたちと出くわしたってわけさ。そうだったんだ。着いたぜ。ここが俺たちの村、フレースベルグだ。この村って子供が多いんですね。ドライバーとブレードもいっぱいも。ここではな、世界のあちこちにドライバーとブレードを派遣してるんだ。子供らはその時に保護した戦争孤児たちさ。身寄りのない子供たちを引き取っているのですね。大人になるまでの間っすけどね。独り立ちしてからはドライバーになるやつもいれば服の仕立て屋になるやつもいる。てめえの人生をどうするかは子供たちの自由意志に任せてる。まあ義の傭兵団ってたかっせ。慈善家なんだね。言うね、嫌いじゃないでそういうの。しかし腹が減ったな。早いとこ飯にしようぜ。頑張りますもん。ノポンのことはお任せですもん。よっと。いただき。やりましたね。Thank you.
炎よ、お願い。私の力で。よろしく。炎よ、私の手は。お願い。私の力で。私はいつでも準備万端です。さて、一日の始まり、何が出るかなっと。今日も頑張りましょう。に感謝ですよね。何が出るかなっと。大地の恵みに感謝ですよね。よっと、たっ、よっと。
いただき。私の力。ジャンプ。ですもん。お宝回収。頑張りますもん。過去に思いを馳せるのも良いものです。水の力よ。何事も我慢が大事です。たっだ。どれどれ。大地の恵みに感謝ですよね。お宝回収。たっ。
お水汲んできますね。バンダムさんは？すまんな、俺はビールを頼む。はい、わかりました。なんだ？ここの飯は口に合わんか？バンダムさんも戦争してんの？傭兵が気に入らないか？俺たちスカウトされるの？子供をスカウトするほど不自由してねえよ。安心しろ。そう、ならいいんだ。レックス、お前サルベージャーだろ？うん。サルベージャーが引き上げるものの中には軍事物資も多い。それはどう考える？俺はそういうものは扱わないよ。同じことさ。自流コンパスもエーテルコンロの調整バルブも軍や兵士の助けになっている。お前が食ってるそのパンのルスカコだってスペルビア政府から調達したものだ。この世界は戦で満ちている。その中にあって誰かと関係を持って生きる以上、それは戦に加担してるってことさ。違うか？それは生きるってのはな、この上なく残酷なんだよ。その残酷さから大切な連中を守るために俺は傭兵団を作った。レックス、お前は天の聖杯のドライバーだ。戦は常にお前について回り、決して離れないだろう。その中でお前は何ができる？どう生きる？逃げることはたやすい。あの子を放棄すれば済むことだ。行くぞ、支度しろ。行くってどこへ？いいからついてこい。大噴気孔付近に異常な力の反応があるって調査を依頼されていたんだが、どうだ、手伝ってみる気はないか？いや、ただし手間賃はきっちりもらうからね。
言うじゃねえか。うんじゃ行くぞ。日々鍛錬の成果だな。うん、上出来。うん、上出来。日々鍛錬の成果だな。まだまだ行くぜ。ご期待に応えます。もっともっと強くなるも。マッスルに喜びが満ちる。私の力、こんなもんじゃないからね。強くなった気がする。快適な睡眠は得られましたか？よく寝た。